レセプト枚数は増えたのになぜ収入は伸びないのか、思ったような成果が出ないな、このようなお悩みありませんか？そんな院長先生にお知らせがあります。この度、内科医院院内体制強化セミナーを開催いたします。このセミナーの見どころは、下半期に取り組まなければならない対策をご紹介することです。今年の下半期に対策をしていかなければ、来年の診療報酬改定が施行されるまで何も手がつけられない状況に陥る可能性があります。そうならないためにも、ぜひこのセミナーにご参加していただきたいと思います。もう少し詳しく話した動画もございますので、関連動画からご覧ください。